どうもキロンタです。シャドーボックスが好きな人に知ってもらいたいヴァンガードのシャドーボックス職人ガチャさんについて紹介いたします。まず作品をご覧ください。やばくないですか？このシャドーボックスですが、それぞれ3種類のカードを使用して連結、合体して作ってます。連結、合体、ロマンあふれるいいワードですよね。ちなみに私は連結合体するもので言うと、勇者王ガオアイガーっていうアニメのロボットが好きですね。話を戻します。連結合体している分、このようなカードからはみ出る感じになるんですね。特にこの羽のやつやばくないですか？作ってる側の目線で言うと、どうやってこの隙間なく2枚のカードを接着できているのかわかんないんですよね。これとんでもないですよ。そしてこの躍動感、今にもこっちに向かってきそうな生き生きとした迫力がありますよね。この3枚くっつくイラストってのがいいですね。遊戯王でいうとマキシマム召喚みたいなもんなんですかね。ヴァンガード詳しい人コメントで教えてください。制作面でいうとガチャさんは分割式という方式で制作してます。プラモデルのようにパーツを組み上げて作っていくような方法なんですね。ちなみに私は階層式っていうレイヤーを重ねて作っていく方法でやってます。またガチャさんは私と同じ両面テープのみで接着を行う両面テープ派なんですね。なんとお仲間。私が両面テープしか使わない理由はこちらの動画で解説してますので、よかったらこの動画視聴後に見てください。そして両面テープ派の仲間入りしましょう。またちょっとシャドーボックスとは違うんですけど、こういったラインストーンを使った工作などもしています。手先が器用なんですね。羨ましい。ガチャさんが今まで作った作品数は収録時には120近くありそうです。基本的にはヴァンガードが中心となってます。他にもなんかポケカとか作ってるのは見たことあります。そんなガチャさんの作品をもっと見たい人、ガチャさんはツイッターをメインで活動してますので、概要欄にツイッターアカウントのリンク貼っておきます。ぜひそこからフォローしてください。またガチャさんの作品の実物みたいなって方、ガチャさんは過去には店舗で展示してあったそうなんですけども、現在は撤去しているそうです。しかしヴァンガードのイベント等で展示を行っているそうです。なんかこんな感じみたいですね。パラピエロさんの動画の時にも言いましたが、シャドーボックスは写真や動画で見るよりも実物で見た方が迫力とか細かさとかが伝わりやすいので、機会があったら積極的に見に行ってみましょう。あと余談なんですが、ガチャさんとパラピエロさんはシャドーボックス始めた時期が同じぐらいらしいです。例えるならそう、同期なんか、そういうのいいですよね。私は2020年10月にシャドーボックスを始めたんですけど、同期みたいな人いるんですかね。それでは次の動画もお楽しみに。